ですね、今日も熱中症警戒アラートが出てるので、もう本当に、まあ、別にね、気をつければ外出ていいんですけど、いやー出れないよね。ちなみにこういう状況ですよ、やばいよね。まあそんなわけで、最低限のガーデンのねお手入れと、あとはもう編集ぐらいしかやってないです。まああと、まあ、最低限の家事と、もう2階に上がると本当にもうなんか頭がクラクラするやばい感じですね。デレどうしよう。そんでしかもだからずっと、また今日もずっと編集やってたんですけど、今か。まあ、ほぼ終わって、まだ一番大変なテロップ編があるんですけど、で確認してみたら、まさかの冒頭のちょっとしたお出かけと最後のがっつりのお出かけの曲が一緒だったっていう、なんで気がつかないかな、もうほんと。で直します直します。これね、浜離宮の動画がやっとできたわけで、この曲を使ってるわけよ、ね、これやっとできたの。テロップまだだけど、もうこれほとんど入れないから。で、ところがさ、全部確認したらね、一番最初の恵比寿でランチした時のさ、これよ、これがさ、同じ曲じゃん。もう何でもう忘れちゃってんの、もう。もう嫌になっちゃった。もうだからもう最初、いやーでも何分、6秒だから、うわー2分近く使っちゃってるよ。なっちゃうな、どうしようかな。同じ曲でいっちゃおうかな、同じ曲でいっちゃおうかな。そうしよう、すいません。ただいまの時刻、夕方の6時過ぎ、やっと動画が出来上がりまして、もう今回、まあ、言ってもしょうがないんだけども、言わせて、もうプレミアプロになんかちょっとバグがあって、ちょっとね大変だったんです。やっと終わって、で明日からですね、3日間、明日36度、明後日37度、その次の日37度、最高気温が。アウト、ダメ、外出ちゃダメというわけで、もう一応いろいろ買い物に行かなくて済むようには、もう昨日ね、いろいろ買い揃えて、明日もネットスーパーの方に来ていただくんですけど、でもちょっとまだ足りないものがあるんで、でもちょっとなんだけどね、もう何が恐怖って、あと運動不足になっちゃうのがね大変問題でございますので、行ってこようと思います。行ってきます。はい、ただいま。はい、特
断、珍しいお買い物はないんですけど、いつもね同じものばっかり買っちゃうタイプ、同じものを食べてるタイプなんですけど、なんかしょっぱいものが食べたくて、こんなお醤油しみしみのおせんべいを買いました。わざと割ってあって、お醤油にたっぷり染み込ませてるそうです。いいね。これで美味しい、そりゃそうだよね。でしょうよって感じですよね。いや、これちょっと食べ過ぎちゃいそうなので、ちょっともうやめたんですけど、私はこの亀田製菓さんのおせんべい好きです。ビールが飲みたくなりますね。でも私家では飲まないんで、ちょっと飲みたい気分でございます。おすすめ、夜ですがヘトヘトなのでラーメンにしようと思います。食材はね、いろいろあるんですけどね、ちょっと編集で疲れてしまいましたと思ったら、この最後の一袋がなんと賞味期限が切れてる。1週間近く経っちゃってるけど、いただきます。美味しくいただきたいと思います。はい、できました。トッピングするものあんまりないんですけど、海苔とかいろいろ一応入れました。いただきます。今日は36度超えの日ということで、もうひたすら編集の一日でございます。7月の Vlog1 編集中です。挿し木したアジサイなんですけれども、1ヶ月経ったんですけど全然根っこが出てこなくって、これ目印、ピンクの方は、ピンクのお花の方は1本ダメになってしまって、こっちの紫のねお花の方もうちょっと、これも怪しいですよね、大丈夫かなって。でまあダメだよねこれもうね。ただあっちの奥の方の子、映るかな、映ってる、これちょっとだけ根っこが出てきたんですね、この子だけ。なのでもうちょっとだけ待ってみようかなと思っています。2階の温度計がここ35度を超えております。いやー、ただ うちは上がね、ちゃんと3四角屋根になっているのでまだマシなんだと思います。出したらね40度超えちゃうので、わあ、でも暑い。この間お買い物の帰り、オルレアを草刈りしてる人がいて、でもバッサバッサ道路に山積みにしてたから、すいません、種もらってもいいですかって声かけさせていただいて、でね、まあ、その時なんか入れる袋もなかったから、まあ、あんまりね欲張ってもと思って、これだけいただいてきました。よかった。もうちょうどやってる時で、そうなのよ、なんか大家さんがどなたなのかちょっと分かんなくって、大家さんにねお会いできることがあったら
ね、種を分けてもらえませんかってちょっとお声掛けしたいと思ってたんですよね。そしたらたまたま祖父にそういうとこに出会えて、それでそしたらね、あの植物が分かんないと、まあ、興味がないんですよね、きっとそのやってた男の人は。で、種もらってもいいですかって言ったら、え、これ種なんですかっておっしゃって、いや、こっちからすると、いや、どう見ても種だろうって思うんだけど、やっぱ興味がないから、これが種なのか何なのかとか何も多分考えないんでしょうね。あ、これ種なんですかとか言って、あ、やっぱ興味ないってそういうことなんだってすっごく思っちゃいました。種なんですよで、これね、こぼれ種でどんどん増えるっていうふうに皆さんおっしゃってるんだけど、とはいえ、あの発芽率は低いっていうふうにも聞いていて、草刈りされてた場所はすっごくあの日当たりがいい場所なので、種はちょっと保管して秋になって大事に植えようかなっていうふうにちょっと思ってます。でも楽しみ、来年ね出てきてくれたら楽しみです。すごく綺麗な花なんです。ラッキー。カメラを持ってお散歩撮影に行ってこようと思います。で、今日この T シャツと、これはイオンで買ったやつこの T シャツに合わせたデニムはこちらです。暑さ対策で買った GU のライトデニムパンツ、ワイドパンツっていうやつです、はい、で、ここに写ってるゴムがついてるので、これがねちょっとダッサいんですけど、だからベルトしようと思ってたんですが、いろいろと色とか細さ太さちょっと試してみたんですけど、何をやってもなんかあのヤンキーがボンタン履いてベルトしてるみたいになっちゃうんですよ。もう本当になんか、ね、変なの、まあ、スタイルのいい皆さんがやったらなんかかっこよく決まるのかもしれないんですけど、私ちょっと何やってもダメだった。だからもうここダサいの見えてもしょうがないから、もう暑さ対策の方を重視して、これこの格好で1時間近くかかるのかな、家からだと撮影に行ってまいります、はい、それでこれなんですけど、あの前にねやったみたいにもう一色このデニムと合わせた場合ちょっとね見てみましょう。こんな感じになります悪くないと思うんですね、ちょっと爽やか系で悪くないと思うんだけど、私はこっちで、こっちの方が好きです、はい、そしてあのこれももちろんね皆さん自由になさったらいい話なんですけど、着回しっていう言葉がありますけど、例えば全く違うアイテムで、例えばスカートでこれに合うスカートがあればそれを履くっていうことは考えられますけど、例えば同じようなデニムでこうやってわざわざ色違いで買った場合、こっちのが合うなと思っている私的には、たまにはこっちで合わせて履いていこうはないです、皆無です。わざわざなんかいまいち微妙な方を着ない、それ別に着回しする必要ないと思っています。あのベストな組み合わせ、別にそれワンパターンでいいと思ってるんで、別にお洗濯すればね週に 2,3 回着てもいいと思ってるので、そういうスタイルで私やっております。で、バッグなんですけど、今日は荷物が多いのでこれ持っていきます。で、これもこの中に入れます。だから仕方なくでっかいバッグを持っていきます。ちょっと一応こんな感じです。で、私の好み的にはこっちの方が合うと思います。好みといえば好みなんですけど、この色の組み合わせ的にはこっちの方が合うと思います。こういう感じで、本当に似たようなねオフホワイトのバッグなんですけど、意外と比べてみると違いがあるなと思います。そしてこの
このデニムのレビューのところにこのブルーがねバッグに色がついてしまうって書いてる方が何人かいらっしゃったんですけど、ま、なのであのしっかり洗ってから着てるんですが、こんな風にねつきました。はい、こちらもですねくっきりついております。でもまあこれはね別にこれじゃなくこのデニムじゃなくてもよくあることなので、私あのお安いバッグしか持ってないので別に、まあ、まあしょうがないなと思ってるんですけど、気をつけてください。はい、それではこのでっかいバッグにいろいろお水も入れてってこようと思います。それでは、ただいまちょっと正直ちょっとヘトヘトでございますが、はい、では今日の上のハイキングの成果を見てみましょう。はい、18,449 歩でした。1万歩行きましたね。1時間37分 249.5 キロカロリー消費、歩いたのが 6.73km でした。頑張りました。はい、頑張ったので、はい、恒例のアイスを食べたいと思います。台無し。食べるよ。よいしょ。